捻挫した時の音すんだけど。口の中からこんにちは、どうも寿司ラーメンの肉です。こちら謎物質、こちらの謎物質との出会いは実験でお風呂に入っていたところまで遡る。水たまりすぎん？どんだけ深い水たまりなの？めちゃくちゃ水たまりに落ちてるバカじゃんこれ。ただすごい圧力とともに高温が生まれたんで、いろんな物質がなんかできてるっぽいんだよね。万が一ちょっとなんかないかなと思って見たら、なんかねキラキラしてんだよね、ここら辺。いや買った鉄じゃん。このキラキラした物質をお風呂に入っている時に指でカリカリしていたら、あのとんでもない謎物質に出会ってしまったのである。縁の周りにダイヤモンドいっぱいできてる。ダイヤモンド1カラットという小さなサイズでも100万円以上する、とても希少で高価な宝石である。確実にキラキラしてますよ、この周りだけ。これやっちゃってるかもしれないね。もしこれが本物のダイヤモンドなら、水たまりだと思っていたお風呂はダイヤモンド風呂となり、私は石油王ならぬダイヤモンド王になれる。もうまさに夢のような石、これは集めるしかない。そしてね、私が30分ほど採取したものがこちらとなります。僕とダイヤモンドしてください。でもほらキラキラしてるでしょ、ここの見える。でね、今回僕がとてもお世話になってる一億は元気です。とっても元気な先生にね、こちらの怪しいボックスをお送りさせていただいてね、中身が何なのかちょっともう気になりすぎるんでね、調べていただきたいと思います。ダイヤモンドありがとうございます。まあ十中八九ダイヤモンドじゃろう。元気先生の元へ安全に物質を届けるために、信頼できるスタッフ深海にダイヤモンドを託します。待てー待てー、こらこら待てー。元気先生の元にハンターが接近中。あ、ちょっとすいません。人に見つかりつつも目的地にたどり着くハンター。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。元気先生に謎の物質を渡すミッションを達成した。お願いします。うわ、ちっちゃ。寿司ラーメンさんからダイヤだっていうのがあって、これはなんだっていうので、ぜひ先生の力をお借りして何なのかっていうところを。わかりました。お願いいたします。3分ほどお待ちくださいね。こちらの原子顕微鏡で鉱石を拡大して見ることができて、さらにね、こちらの原子層、原子層す、早口言葉すぎる、これ、原子層、原子層分析層、原子層すずばジョボ原子素分析装置で何の元素でできてるのかを調べます。これはどんな装置なの？毒ガス発生装置ですね。毒ガス。その後調査を終え、謎の物質の正体を伝えられたハンター、見事ミッションコンプリート。あ、ちょっと、はい。あれ、どこだ、どこにいるんだ、どこですか？こっちで合ってる。あ、合ってます合ってます、こっちで合ってます。あ、コンピューター室に、あ、おおおおおお、コンピューター室に不審者がいたんです。不審者？おはよう、こんな平和な学校に不審者なんてどこにいて。不審者合流。誰だ、変な格好しやがって。で、それではダイヤなのかダイヤじゃないのか見ていきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。謎物質との再会にもう笑顔が歪んでおります。悪役の顔だろこれ。せっかくの再会なので、謎の物質をちょっと盗んでみようと思います。待てー待ってくれー、離せ、なぜ逃げたんだ、よこせ。果たしてこの謎の物質は本当にダイヤモンドなのか。脱ぐね、うちのチャンネルは。いや、もうダイヤモンドで失礼ですから。それでは結果をお願いします。
ダイヤモンド。ではありません。ここで私の数分前の発言を遡ってみましょう。ギラギラしてんだよね、ここら辺。まあ十中八九ダイヤモンドじゃろう。あの頃の夢ついえる。ちなみに元気さんはこのように結果を伝えられていました。これがだいたいまあ50倍くらいに拡大したものなんですけど、ダイヤモンドだとこういうなんか三角形の結晶模様が表面に出てくるんですよ。ダイヤじゃないかもしれない。じゃあなんだと言うんだ。白い砂です。白い砂ってなんだよ。原材料名分かる装置じゃねえのかよ。なんでも物質名分かりそうな、あんなゴツゴツの機械入れて白い砂です。ちなみに元素を分析した結果がこちら。酸素とケイ素、ちょっとアルミが入ってますけど、ほぼ酸素とケイ素ということで、石英ですね。これですね、これのかけらということで。つまり結論としては、はい、あちらの物質は白い砂。はっきりと白い砂って言われてた。ハンターもこの表情です。実は謎の物質を調べる前に元気先生はこんなこともつぶやいていました。石英。いやもう調べるまでもなかったんかい。うんしょ、白い砂。水晶の元ってことにしとけ。水晶の元ならまだおおってなる未来線もあったものを白い砂にしやがって。勘弁してくれよ、床汚な子。見かねた元気先生様から、これが本物のダイヤですよっていうものを。え、ダイヤくれたってこと？ダイヤくれました。なんと元気さん、本物のダイヤモンドを一緒に渡してくれていました。プレゼントに置いときます、ここに。 ありがとうございます。おいー、すげえ。ダイヤモンドやん。一応か元気です。わらしべ長者じゃん。じゃあ一回元気先生を通すとダイヤに変わる石見つけたってことだ。俺のダイヤあまりにも扱いひどすぎません？カワスに端っこの方に追いやられてるんだけど。どこで終わんだよこれ。